皆さんこんにちは。あなたのハートを狙い撃ち、ドッキュンドッキュンコパニオンです。はい、皆さんこれ見てボスって思った人、正直に手を挙げてください。楽しそう、怒るよ。今日はすっぴん前髪上げマジで妖怪おばさんって感じなんですけども、夜のスキンケアを皆さんにお届けしたいと思います。雑談でもしましょうっていう感じで、よかったら見ていただけたらなと思います。まあ肌綺麗になったのはスキンケアだけではないんですけど、まあスキンケアもまあ大部分は占めてるんではないかなと思いますので、それでは行きましょう。レディーゴー。はい、まず最初に塗るのはこちらですね。無印良品さんの化粧水導入液でございます。これね、可愛いよね、無印で。大丈夫そう。本当はね、こういうのコットンで塗った方がいいんだけど、まあ、めんどくさいんで、塗ります。手で塗ります。本当はこれ、お風呂上がったりした瞬間に塗らなきゃダメなの。本当はいつもはね、塗ってるんだけど、今日はちょっと、サボっちゃった。っていうか、まあ、動画のためにサボっちゃったんですけど、まあ、そういう感じで、やらせていただいておりますので、なんかこのバーコードやだ。どうでもいいけど、すいません。こういうの剥がしたくなっちゃうタイプなんだけど、でももう遅いよね。やったわ。続いてはこちらです。こちらも無印良品さんの化粧水です。しっとりタイプで、なんで無印なんですかっていう質問は、パッケージが可愛いからですね。もうそれ以外はあんまり特に理由はない。あとこの化粧水導入液がめっちゃいいよって言ってて、あ、使ってみてよかったなと思ったから、どうせだったら化粧水とかも無印で揃えようかなみたいな感じとか、特に理由はない。シングポイン、これは普段はお風呂上がったらすぐにやる工程です。でこれが終わったら髪の毛を乾かしに行くという感じでございます。はい、すいません、お見苦しい映像が乱れてしまいました。大変すいません。続いてはパックですね。パックをしていきたいと思います。何のパック使ってますかってよく聞かれるんですけど、特にこだわりはございませんよ。安いやつを使ってます。 Amazon とか楽天とかで美容パック格安って検索すると出てくるから、それ使ってます。今はたまたまこれなだけです。なんかさ、どうでもいいんだけどさ、みんな推しってさ、どう思う？推しっているじゃん、推し。推し。でね、なんかさ、芸能人とかアイドルの方を推しっていうのはすごいわかるの。でもさ、たまにさ、なんかめっちゃ身近な人？推しの友達とか。よくあんなくない？友達だけど推しだよ、みたいな。わかんねえから、マジで。って思うのね、私は。いや、本当に人それぞれ考え方はマジであると思うんだけど、推しって繋がったら推しじゃないからね。なんか、好きな人とは、別に違う感じなんだよ、全然推しって言うけど、それはさ、自分が今、推し、いわゆる推しっていう存在の人と、そういう関係になりうることがありえない状態だから言えることであって、もしさ、何かの手違いでそうなってしまったらさ、ありってことでしょ？そういうことじゃん。許せない。さ、付き合いも違うとか言い訳だからね。推しってあわよくばさ、普通に付き合いたくね。知らんけど。さ、芸能人の方とかも、なんか、手の届かないとこにあるから付き合えないって思ってるけど、もしさ、手の届くところに来たらさ、ありえんってなっちゃうくない？わかんないけど、うちはありだよ。私が不純？不純なの？不純？しかもさ、恋人がいるのにそういうこと言う人ってマジなんなんって思うんだよね。本当にそう。で、これをね、パックを15分ぐらいするんだよね。ずーっとこのまま。ウィーンってむずくね。てか普通にさ、好きな人と付き合えてるってことがマジ奇跡なんだよね。そんでさ、結婚とかしてさ、子供とかできてさ、やばくね？そんな奇跡をバンバン起こしてる方がやべえんだって、少子高齢化とか言ってっけどさ。だから、さ、LGBT が、結婚しようと結婚しないと関係ないから、少子化とか。いや、まじそれもちょっと意味わかんなくてさ、なんか同性婚を認めるとは、少子化がどうちゃらとか言ってんじゃん。意味わかんなくない？
その同性婚が認められたら同性とね、そう結婚するかもしれないけど、認めなかったとて、ただ、その結婚しないってだけだからさ、別に、その子供が生まれるわけではないよね。結婚しないか、同性と結婚するかの二択しかないのにさ、なんで異性と付き合うと思ってるの？おかしいのか？でも本当に意味がわからない。なんで結婚しちゃいけないの、同性で。本当にわからない。ごめんなさい。政治に無知すぎるのかな、私が。でも本当にわからない。なぜなぜ巡り合うのかを、私たちは何も知らない。って感じじゃん。し、なんか、その結婚してないことによって、なんか、あるじゃん、いろいろ。病室に入れないとか、なんか大きな事故した時とか。なんかこんなに夫婦のように同性でもね愛し合ってるのに結婚を認めてくれないことによってそれができないとか、日本が拒否してんじゃんね、同性愛を受け入れようみたいなさ活動めちゃめちゃさそのしてくださってる方がいっぱいいるわけなのにさ、もうさこの国が拒否をしてるわけじゃん、同性愛を。でも今さすごいね、こうやってネットが普及したことによってすごい LGBT の方もそうだし、他の悩みを抱えてる方がすごいなんか生きやすくなった時代ではあると思うの。なんかこういう人がいるんだなっていうことを知るツールでもあるし、なんか自分一人じゃないんだなって思えるツールでもあるわけじゃん。だからマジ SNS ってさすごくね、考えた人すげえ。拍手送ります、拍手送ります。ごめんなさい、すいません、そんな軽い気持ちじゃないよ。ありましてましてよ、あります。パックしたらね、私こういうとこ拭いちゃう系女子なんだよね。これ嫌だっていう人もいるよね。わかる。でもさ、自分の顔面だしよくね、みたいな感じ。余った美容液も、ぬりぬり、していきます。ちさ、つまんなくね、なんか今日大丈夫？続いてはこちらですね。ぴょーん！無印の乳液、しっとりタイプ塗っていきます。これも別になんかそんなにこだわりなくて、化粧水道乳液、と揃えようかなみたいな感じで。乳液って塗なきゃダメらしいよ。パックとかさ化粧水塗った後って毛穴が広がってるみたいな状態らしくて、でそれに蓋をするのが乳液なんだって。蓋をしなかったらドバドバって溢れてしまうでしょ。だからそれをなんか蓋するための乳液らしいよ。ごめん、嘘だったの、ごめん、マジで。でもこれは友達から聞いた情報だから友達のせいにして、私のせいじゃないです、ごめんなさい。はい。続いてですね、続いてこちらです。こちらの保湿クリームです。脱毛行ってるんですけど、私脱毛行った時になんかそのスキンケアって何されてますかみたいなすごい聞かれて、なんかそれ脱毛とか、まあ、美容部員の人ってめっちゃ雑談してくれるじゃん。だからそのなんかスキンケア何してますかみたいな、あこうやってこうやってこうやってますって言ったら、保湿クリーム塗ってなかったの、その時。保湿クリーム、それはやばいですよ。保湿クリームは絶対塗った方がいいです。そこで終わりにしちゃうと全部水の泡。全部水の泡だから。だから保湿クリーム絶対塗らないとダメです。まあ、当店のおすすめの保湿クリームあるんですけど、あ、大丈夫です。はい、自分で買います。って言って。買ったのがこちらなんですけど、保湿クリーム塗らないとダメらしい。続いてはこちらです。これね、本当に前からずっと見てくれてる方はわかると思うんだけど、これね、まつげ美容液、スカルプ D のまつげ美容液なんですけど、本当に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 めっちゃ嘘じゃなくて、本当にこれ案件でもなんでもないの。めっちゃ伸びるからマジおすすめだよ。こうやって塗るだけ、マスカラのようにで、まつげも自然と上がるの。マジすごいかんね。嘘だと思ってんでしょ。そんなんで上がるわけないじゃん。マジだよ。マジだから、本当に。一回信じてみな。スカルプ D まつげ美容液です。マジすげえから。以上が私のスキンケアでございました。いかがでしたか？参考になりましたか？なりませんよね？わかってはいるけど、まあ、見せつけたいなって、私のスキンケア。そういう気持ちだったので、みんなにただ、見せつけたいだけの、いわば、自己満動画みたいな感じで、
見ていただければなと思うので、よかったら皆さん、チャンネル登録、高評価、アンチコメントお待ちしてます。アンチコメントしたやつさ、体育館裏指出しだからね。